ワクワクするけれど、おっかなびっくりするけれど、旅に出かけりゃシンドバッド、いつかはそいつも思い出さ。飛び出せ飛び出せシンドバッド、もりもり勇気も湧いててる。どこか知らない知らない世界で僕を呼ぶのは呼ぶのは誰だ。飛び出せ飛び出せシンドバッド、もりもり勇気も湧いて出る。どこか知らない知らない世界で僕を呼ぶのは呼ぶのは誰だ。喉が渇いたな。お水だよ、飲みなさい。あ、水。ゆっくり飲みなさい。水はたくさんあるんだから。あなたは？水売りですよ。え、
もう近くなんですか？そうですよ。ほら、見てごらん。町だ！町だ！本当に助かりました。水代は働いて必ずお返しします。気にしなくてもいいんだよ。しばらく私のうちにいなさい。貧乏で何にもないけれどね、休んでもらうことぐらいはできるからね。ありがとう、おばさん。さあ、あれが私の家なんだよ。ただいま。ごめんよ、今日もダメだったんだよ。さあ、すぐにそら豆茹でてやるからね。なんだ、またそら豆か。つまんねえの。そうか、そんなに貧乏だったのか。寝込んでるうちに眠っちゃったんだ。あれ？これは網だ。よし、これで働けるぞ。じゃあ、これはご主人の網だったんですか？ええ、毎日その網でいっぱい魚を取ってきてくれたんだよ。それを海があの人をさらって行ってしまって、あの人さえ生きていてくれたら私も水なんか売らなくても済んだんだけどね。おばさん、僕にこの網を貸してください。え？シェーラー、ひどいじゃないのよ。私を見捨てて、こんなとこで何してんの？シェーラー、怒るなよ。僕だってようやくの思いで水売りのおばさんに助けられたんだ。知らない、知らない、つまんないんだから。知らないでも無事でよかったじゃないか。僕には仕事があるんだ。おばさんや小さな子供たちのためにうんと魚を取らなくちゃならないんだよ。そうですか。そう。ねえ、そんなとこに魚なんか一匹だっていないわよ。うるさいな、黙っててくれよ。いや、よっしゃ。よし、いいぞ。最初から大きいのがかかったぞ。ならないんだ。そう、勝手になさい。ひゅっ、おお、重い。これはきっと大物だぞ。いっ、うん、おお、やった。どうせまたガラクタよ。うるさい、シェーラの助けなんかいらないようだ。ほっ、残念でした。
って言うんだもん。真鍮の壺だ。これは変わった壺だな。開けてみよう。よっ、よっ、よっ、ダメダメ、どうせガラクタよ。おじゃ、くっ、なる青い大魔王様、どうかどうか私をお許しください。青い大魔王様、どうかどうか私を殺さないでください。わあ、これからは決してあなた様には逆らいません。どうかお許しください。体は大きいけど気の弱そうなやつだな。これは人間だ。人間の匂いがするぞ。お前だな、俺を壺から出したのは。もうお前の命はなんだ。俺はお前を殺す。どうしてどうして僕を殺すんです。僕はあなたを助けてあげたんですよ。長い間海の中に沈んでいたあなたを壺の中から出してやったのはこの僕なんですよ。お前に俺の苦しみが分かるものか。俺の今までの苦しみが分かってたまるか。あ、いやいやいや、やめてください。せめて訳を聞くまでは死んでも死にきれません。訳を聞かせてください。いいだろう、お前を殺す訳を聞かせてやろう。そう、あれは今から30年前の話だ。その頃も今も世界中のあらゆる魔人たちはことごとく青い大魔王様の命令に従っていた。だが俺はその大魔王様のご命令に背いて人間に良いことをしたばっかりに真鍮の壺に入れられ重い蓋をされてしまったのだ。出してくれ。俺はこんな狭いところは怖いんだ。みんな俺をこっから出してくれ。出してくれ、出してくれ。俺は必死で頼んだ。しかしとうとう壺から出してもらえず海の真ん中に投げ込まれてしまったのだ。海の底で俺は20年も泣いていたんだ。その間には何度も地震にあった。最初の千日間は俺を救い出してくれる奴がいたらそいつを大金持ちにしてやろうと思っていた。しかし誰も助け出してはくれなかった。次の千日間、もし助けてくれる者がいたら世界中の宝物を探し出してやろうと思った。だが誰も来なかった。次の千日間、俺を助けた奴には毎日どんな願いでも3つは叶えてやろうと決心した。
国王になりたいと言ったら、その望みさえも叶えてやろうと思った。だがやはり誰も来なかった。もう俺は我慢できん。くそ、俺はもう二度と人間なんかにいいことをしてやらんぞ。もし助けた奴がいたら、そいつが誰であろうと思いっきり痛ぶって殺してやる、殺してやる。それから6000日、俺はずっと助けに来る奴を待っていたんだ。いいか、6000日も壺の中でだ。どうだ小僧、俺の悔しさがわかるか。でも僕を殺したからってその悔しさが晴れるわけではありませんよ。僕はそんなことで死にたくはない。ねえ、助けてください、お願いです。ダメだ、俺は俺が6000日もの間心に決めてきた誓いなんだ。おお、うわっ、どうだ。
心配するな。お前は本当の勇気と優しさを持っている。改めて礼を言う。いいか、よく聞け。ここから三日三晩この方向へ、野を越え山を越えて行け。四つの丘に囲まれた湖に出る。湖？そうだ、そこには赤、青、黄、白の四色の魚が群がっている。その魚をおのおの一匹ずつ取って王様のところへ持っていくがいい。きっとお前の運が開けるだろう。これが俺のせめてものお礼だ。さらばじゃ。シェラ、さあ王様のところへ届けるんだ。これで水売りのおばさんにお礼もできるぞ。知ってやる。